ジャン君、ご飯美味しかった？いないね。お、ポンちゃんも出てきた。はい、二人で。何ですか、何ですか、何ですか。いかちゃんでしょ。美味しかったでしょ。何ですか、はこれですか。はい、いただき物です。はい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 。はい、ポンちゃん、ちょっとこれ開けてください。これも開けてください。そしてこれも開けてください。箱はポンちゃんが入りやすいように。はい、あ、なんだ、何だ、これは何。はい、出ました、宝石箱。なんかかわいい、かわいい宝石箱。あ、開かない。あ、テープが、ね、よし、テープ、テープ。なに、なに、なに、めっちゃかわいいんだけど。お、いた。へ、お、なんでしょう。なんか綺麗な入れ物に、あ、クッキーかな。そんな感じ。あ、そうかもね。はい、クッキーいただきました。かわいい入れ物、すごい素敵な入れ物。ポンちゃん、ここにも箱あるよ。あ、ちゃんと袋がついてる。あ、ポンちゃんが乗っちゃって取れません。ポンちゃんが乗って取れません。ポンちゃん、かわいい、かわいい、かわいい、にゃんこの和三盆。和三盆っていうのは何かお菓子だったっけ。和三盆っていう名前のお菓子。和三盆っていうのは普通あのお砂糖のことかことなんだけど、和三盆でできた何かお菓子なんじゃないかな。これはコーヒー、レギュラーコーヒー、インドネシア。はい、ありがとう。なんか可愛いパッケージ。カエル、カエルと、カエルとパンダ。なんか絵がいちいち可愛いじゃないの。ねえ、なんか高級そうなパッケージのコーヒー。ドリップコーヒー。コーヒー、コーヒー。うっ、かわいい。パンダブレンドと袋。パンダコーヒー。袋ガテマラ。いいね、このイラスト。ねえ、かわいいね。下に広げる。あ、ポンちゃんが出てくれた。ポンちゃん出てくれた。これ開けまーす。なんか立派な。お、すげえ。桜蜂蜜、桜蜂蜜、こうすごい。なんか桜のきっと香りがするよ。生蜂蜜、本物の味とは。パンにつけて食べていいのかな。いいんじゃない。そんな贅沢をしていいのかな。いいんじゃない。なんかすごい説明が、安心安全って書いてあるよ。うん、桜の近くで取るってことなんだろうね。信州。へえ。ありがとうございます。すごいです。美味しくいただけると思います。山梨特産品。